やつだからついてる時によっこいよ。西田がもっこいどう？ちょっとやばいっす。させてもらいます今日は。何がやばい？気持ち悪いっす。一番かっこいい顔して。一番面白い顔して。やめてください、本当に。本当にちょっとトイレ行ってきます。じゃあこれクリスだったらどうするんですか？クリス、これクリスだったらどうやって攻めるんですか？いや、あっち行けないです、本当に。どう攻めるんですか？本当にトイレから行かせてください。行ったらお前。みんな飲めるときに豆買って本当トイレから行ってください。やめてください、本当に。トイレ。ゲロ出ます、ゲロ出ます。なんで滝山トイレ行ったまず指出し指ですよね。